年末年始あった驚きの体験。その日私は締め切り迫った原稿を前にネタが出てこなくて困ってたんだけど、ふと気づいたら作業用のショーテーブルの端に男の子が立ってこっちを見てた。真夜中に一人暮らしの女の部屋にいるという以外は別に変わったところもない子で、ポカンとしてる私に手伝ってあげようかって言ってきた。返事をしなかったら 2、3回、そのうち寝不足も手伝ってか、これがきっと修羅場の妖精さんなんだって思って、手伝っちゃダメって質問にぜひって返事をした。だけど妖精妖精と半分おかしい人みたいに思っても、体育座りしてるだけで何もしてくれないし、まあいいやほっとこうと思って原稿に向かった瞬間、それこそ溢れるようにネタが湧いてきて、これはいいと全部メモした。それでもまだまだ出てくる。ついには原稿の裏まで使って書き留めて、ほっと顔を上げたら、その子がじーっとこっちを見てて、本できそうって聞いてきた。余ってたページどころかあと 5、6冊ほどできそうで、嬉しさのあまりハイになって、うんうんできるいっぱいって言ったら、よかったってにっこり笑ってスーッと消えた。これは事件だって同じように修羅場だった友達に電話したら、ものすごく冷静な声で、いいから寝ろと言われて電話を置いた後、記憶がない。気がついたら午前10時だった。夢かと思ってテーブル見てびっくり、メモが全部あった。二度目のびっくりは新年明けて彼氏の実家に遊びに行った時、アルバム見てたら妖精さんがいた。彼氏の子供の頃とそっくりなんだ、顔も髪型も。私がじっくり見てたら、俺可愛いだろって上機嫌になってたけど、さすがに言えなかった。ただ年末原稿かかりきりでデートのお誘い何回も断ってたから、寂しくって早く上がるように手伝いに来てくれたのかなと今は思ってる。ちなみに私、そのアルバム見るまで彼氏の子供の頃なんて見たことなかった。